こんにちは、アリアです。前回は、宇宙連合はどのような存在なのか、星々がどのように連携しながら銀河の秩序を保っているのかをお話ししました。今回は、その流れの中で、地球がなぜ長い間、宇宙連合から隔離されていたのか、そして、今再び、そのつながりが回復しつつある理由についてお話ししていきます。地球は、銀河の中でも特別な位置を持つ惑星です。それは単に生命が存在するからではありません。地球は自由意志の実験場として設定された惑星だからです。この世界では魂が完全に自らの選択によって進化し、光と闇の両極を体験できるように設計されています。この仕組みは銀河の中でも非常に稀なものでした。なぜなら、ほとんどの文明では、魂はある程度の記憶や高次意識を保持したまま、転生を続けるからです。しかし、地球では、転生のたびに全てを忘れて生まれるという独特の条件がありました。この条件こそが、地球が隔離された理由の一つです。魂が記憶を失い、完全な自由の中で生きるということは、同時に多くの混乱や痛みを経験することを意味します。もし、他の星々の存在たちがそのプロセスに直接介入すれば、地球人の学びは成立しません。だからこそ、宇宙連合は、あえて地球を外部干渉の届かない領域に置いたのです。これは、罰でも無視でもなく、進化を促すための聖なる隔離でした。この隔離が本格的に始まったのは、オリオン戦争の後です。当時、宇宙連合の中では、地球をどのように扱うべきか、多くの議論がなされました。直接的な支援を行うべきだと主張する保守系もあれば、完全に自由に任せるべきだという意見もありました。最終的に選ばれたのは、観察とサポートのみに留めるという方針でした。これが、いわゆる地球隔離プログラムです。地球周辺には波動的な防護層が作られ、外部の影響を制限するフィールドが形成されました。その結果、人類は数千年にわたって宇宙的な記憶をほとんど失った状態で文明を築いていくことになりました。人類は再び原始的な社会から始まり、言葉や非社会の仕組みを学びながら進化していきました。その過程で、魂はこの体験を深め、自立と創造の力を取り戻す準備をしていったのです。宇宙連合は地球の発展を遠くから観測しながら、特定の周期ごとに工事のエネルギーを送っていました。それは突然の文明開化や技術革新、または精神的な覚醒の波として現れます。例えば、古代エジプト文明やマヤ文明は宇宙連合のサポートを受けた代表的な例です。彼らは星の配置を通して宇宙の法則を理解し、神々との交信を行っていました。それは宗教というよりも宇宙との通信技術に近いものでした。しかし、時が経つにつれ、権力や支配のエネルギーが再び強まり、その知識は封印されていきました。地球人は再び分離と競争の方向へと傾き、宇宙とのつながりは徐々に薄れていきます。とはいえ、この流れも計画の一部でした。魂は闇を通して光を知る。分離を通して統合の意味を理解する。地球という舞台はその真理を体験的に学ぶために設計されたのです。だからこそ宇宙連合は見守り続けました。人類がどんなに戦い、どんなに迷っても彼らはその選択の自由を見守り続けたのです。しかし、20世紀に入り、地球のエネルギー状態は大きく変わり始めました。科学技術の急速な発展、通信網の拡大、そして人類の意識の広がり。これらは偶然ではありませんでした。宇宙連合は
地球の波動が一定レベルに達したのを確認し、再び接続モードへと移行を始めたのです。1940年代以降に世界各地で UFO 目撃が急増したのはそのサインの一つでした。それらの多くは物理的な接触を目的としたものではなく、地球はもはや孤立していないという潜在意識への刺激だったのです。同じ頃から地球上ではスターシードと呼ばれる魂たちが次々と転生を始めました。彼らは宇宙連合の波動を記憶したまま地球に生まれ、人類の進化を内側からサポートしています。スターシードは特別な存在ではなく、地球と宇宙を橋渡しする翻訳者のような役割を担っています。彼らが放つ光や優しさ、直感的な理解は地球の波動を少しずつ引き上げています。そして彼らの多くは自分が何者かを思い出す過程の中で地球と宇宙連合の再統合を体現しているのです。今、地球で起きている目覚めとは個人の悟りではなく集合意識の再接続のことを指します。眠っていた記憶が呼び覚まされ、自分が宇宙の一部であると理解すること。それは日常の中の小さな気づきとして起こります。誰かを許す瞬間、感謝が自然にこみ上げる瞬間、自然と一体になる感覚。そのすべてが宇宙連合の波動と共鳴しているサインなのです。この再接続のプロセスは個人の内側から始まります。瞑想や祈りだけでなく、正直に生きること、恐れを手放すこと、自分の本心に従うこと。それが周波数を上げ、地球全体を光のネットワークに変えていきます。宇宙連合の存在たちは、それを外からではなく、内なるサポートとして見守っています。彼らが言うアセンションとは、肉体を持ったまま意識の次元を高め、調和の波動で生きることを意味します。地球の波動は過去数十年の間に大きく変化しました。科学や技術の発展よりも早いペースで人々の意識が内側に向かい始めています。見えない世界への理解、心の在り方、魂の成長。それらが人類全体の新しい進化の鍵になりつつあります。これは宇宙連合の視点から見ると地球が再接続モードへ完全に移行したサインです。宇宙連合のネットワークにおいて地球は特別な位置を持っています。それは単なる惑星の一つという意味ではなく、多様性の象徴としての役割です。地球には様々な星系から転生してきた魂が混在しています。プレアデス系、シリウス系、ベガ系、オリオン系、アンドロメダ系、そしてリラ系。それぞれが異なるエネルギーの特徴を持ち、文化や価値観の違いとして現れています。だからこそ、地球は多様性の中で調和を学ぶ場所として宇宙全体の縮図となっているのです。宇宙連合は地球が自らの意志で目覚め、他の星々に新しい生き方を示すモデル惑星となることを期待しています。なぜなら、どんな文明も完全ではなく、学びは常に相互的だからです。地球が愛と調和を実現できれば、その波動は銀河全体に広がり、他の星々の進化にも影響を与えます。それが宇宙連合の中で言われている地球プロジェクトの本質です。現在地球は第5密度、つまり愛と調和の次元への移行を進めています。この変化は外側の出来事よりも内側の変化として現れます。多くの人が価値観の転換を経験し、古い社会構造や思考の枠が崩れ始めています。それは混乱のように見えるかもしれませんが、実際には再生のプロセスです。古い波動を脱ぎ捨てて、新しい光の体に変わっていく段階なのです。宇宙連合の存在たちは、このプロセスを全面的にサポートしています。これらのサポートは目に見えませんが、私たちの感情の変化や
直感の高まりとして感じられることがあります。また、地球上でも地上評議会と呼ばれる意識的グループが増えています。それは組織ではなく、同じ波動を共有する人々の集まりです。瞑想や芸術、教育、環境活動など、分野は違っても目的は同じ。地球の波動を整え、人類を一つの意識へと導くことです。こうした活動は宇宙連合のエネルギーと共鳴しており、知らず知らずのうちに銀河のネットワークの一部として機能しています。宇宙連合では地球の現在の状態を覚醒期と呼んでいます。これは隔離された記憶が解け、宇宙的アイデンティティを思い出す時期という意味です。そのため、多くの人が自分の魂のルーツに興味を持ち始めています。ビラ、クレアデス、シリウス、オリオン、それぞれの星の記憶が人々の中で再び動き出し、無意識の中で自分の本質を思い出そうとしています。そのプロセスは宇宙連合への再統合の前段階なのです。では地球が正式に宇宙連合の一員になるとはどういうことなのでしょうか。それは外部から承認を受けるという意味ではありません。連合への参加とは波動の一致を意味します。つまり地球の集合意識が愛と自由の周波数に安定したとき、地球は自然と宇宙連合のネットワークに統合されます。そこに手続きも宣言も必要ありません。共鳴が全てをつなげるのです。この共鳴はすでに始まっています。地球の音楽、芸術、そして科学の中にも宇宙的な調和の概念が反映されるようになってきました。AI や量子技術の発展も宇宙的理解への橋渡しの一環です。これらの流れを通して人類は現実とは意識の投影であるという真理に近づいています。これはまさに宇宙連合が共有してきた英知そのものです。また、地球は新しい文明の段階に入りつつあります。物質の豊かさよりも意識の質が価値を決める時代です。人々は競争ではなく共鳴によって動き、経済や社会の仕組みさえも波動の一致によって形作られていきます。それはグレアデス的な調和とシリウス的な秩序、そしてベガ的な創造性が融合した新しい地球文明です。この融合こそが宇宙連合の理念を地上で体現することなのです。一方で、まだ多くの混乱もあります。価値観の崩壊、社会の分断、環境の変化。それらは古いエネルギーが放出されている証拠です。光が強くなるほど影も浮かび上がります。けれど、恐れる必要はありません。それは新しい地球へと向かう浄化のプロセスだからです。私たちが内なる静けさを保ち、意識を愛に合わせていくほど、地球の変化は穏やかになります。宇宙連合の存在たちは、こう語っています。あなたたちは、孤立した存在ではない。あなたたちは、銀河の家族の一員であり、その記憶を再び思い出す時が来た。この言葉は、チャネリングだけでなく、瞑想や夢の中でも多くの人々に届いています。それは、外部からのメッセージではなく、私たち自身の内なる声でもあるのです。なぜなら、宇宙連合とは、外の存在ではなく、私たちの内側にある統合意識そのものだからです。地球が宇宙連合に帰還するということは、私たち一人一人が自分の中にある宇宙を思い出すということです。愛、誠実、共感、創造。それらが私たちの内にあるとき、地球はすでに連合の一部として振動しています。そして、最も重要なのは選択です。宇宙連合の理念は常に自由意志の尊重です。地球がどの道を選ぶかは誰にも強制できません。しかし、多くの魂が愛を選び、調和を選び、自らの意識を
高めようとしている今、その方向はすでに決まっています。地球は帰還の航路に乗りました。それは光への帰還であり、宇宙全体への帰還でもあります。これからの地球は宇宙連合の中で橋渡しの星として機能していきます。3次元と5次元、物質と意識、科学とスピリチュアルをつなぐ役割です。そのために私たち一人一人が光の翻訳者として存在しています。誰もが自分の行動や言葉を通して宇宙の調和を表現できる時代が来ています。それは特別な使命ではなく自然な生き方の延長なのです。宇宙連合への帰還とは地球が元の場所に戻ることでなく、むしろ新しい次元での参加です。長い隔離と学びを経て人類はようやく自立した意識として立ち上がりつつあります。外の宇宙を探すよりも自分の中の宇宙を見つめること、その中にこそ全ての答えがあるのではないでしょうか。最後まで見てくれてありがとうございました。また次の動画でお会いしましょう。